初登場は制球スタミナドチ。好投していたが勝ち星に恵まれなかった。第1回プレミア12に出場、2試合に登板し大会3位に貢献。ステータス強化で制球が A、 特殊能力は超タイピンチ20丸。クロスピセレクションで登場。ジャイアンツでは20年ぶりの3年連続開幕投手。スタミナも A に強化。3、4月は絶好調で月間 MVP、 アニバーサリーで初選出。3試合連続で2桁奪三振、最優秀防御率、最多奪三振。投手では平成生まれ初のゴールデングラブ賞。第4回 WBC に出場、3試合に先発し安定した投球を披露。ツーシームからワンシームへ球種変更。春先は3試合連続完封勝利で無双状態。2年連続クロスピセレクションで登場。月間 MVP を3度受賞。ステータス強化で制球スタミナ同時。特殊能力に超タイピンチ20丸が復活。パワちゃんセレクションで登場。初の最多勝と3度目の最優秀防御率。ベストナインゴールデングラブ賞を受賞し、平成生まれ初の沢村賞。オール A に強化され強すぎる能力、球種に高速シンカーが追加された。エキサイティングプレイヤーで登場。5月にはプロ初ホームランを放った。7月に通算1000投球回を達成し、自身2度目の3試合連続完封勝利。2年ぶりアニバーサリーで選出。クライマックスシリーズでは史上初のノーヒットノーラン。平成生まれ初の投手三冠。さらに2年連続沢村賞に選ばれた。スライダーのキレが S に強化。背番号もエースナンバー18に変更。2年連続エキサイティングプレイヤーで登場。5月に通算1000奪三振を達成。特殊能力から対ピンチが消え、9月には腰痛で2度の登録抹消。2年連続アニバーサリーで選出。不本意な成績ながらリーグ優勝に貢献。投球フォームを変更し2ヶ月連続月間 MVP、 3年連続エキサイティングプレイヤーで登場。日本新記録の開幕投手13連勝。ダルビッシュセレクションで登場。はい、ピンチ持ち菅野さんはやっぱり強い。9位制球同値で登場。日本史上最高、推定8億円で契約更改。最多勝利最高勝率を受賞し、セリーグ MVP に選ばれた。カーブからナックルカーブに球種変更。4年連続7度目の開幕投手を務めた。前半戦は不調だったが、後半戦からは6試合連続クオリティスタート。3年連続アニバーサリーで選出。クライマックスシリーズでの連続無失点投球回は17を記録した。海外 FA 権を行使せず残留。今年はエースの復活が楽しみです。